田総理お願いいたします。グリーントランスフォーメーションについて、成長志向型カーボンプライシング構想の具体化により、10年間総額150兆円の官民投資を行うとの目標を掲げ、そのための基本方針を集中的に議論をし、GX 推進法と GX 電源法の2法案の成立に至りました。本会議の委員の皆様方のご協力に心から感謝を申し上げます。今後この会議には第一に急展開しつつある各国の GX の動きに照らした我が国の基本方針の不断の見直し、第二に基本方針の具体化のための政策内容やその実現スピードについての評価、点検など引き続き対処交渉からの率直な議論を期待しております。世界では GX 投資に向け政策競争と呼んでよい状況が加速しています。米国のインフレ削減法、蓄電池やグリーンケミストリーなどに対して生産量比例型で巨額の政府支援を10年間行うことを打ち出しました。脱炭素と経済安全保障を同時に実現するために有志国に対する新たな国際ルールを新ワシントンコンセンサスとして提唱しています。EU はネットゼロ産業法案など官民合わせて140兆円以上の支援措置を打ち出しました。また排出権取引市場の安定的な運用を踏まえ炭素価格の国境調整措置の具体化をこの秋から始めます。我が国も今回の GX 推進法によって主要国との政策競争に伍していける基盤ができました。今後は我が国の強みを生かしてこの政策競争の中で日本の強みを生かし一歩も二歩も先行する具体的な政策展開を図ります。例えばアジア各国の経済成長と脱炭素の両立を図るトランジッションファイナンス、広島サミットでの合意も踏まえ我が国の GX 経済移行債に対して国際認証を得る準備が進んでいます。世界に例のないトランジッションボンドを政府が発行し民間のトランジッションファイナンスにつなげる、2050年までに40兆ドルの脱炭素投資の資金需要があるといわれるアジアでのトランジッション投資に貢献していきます。また国家レベルでいち早く排出権取引制度を導入した韓国と GX についての知見共有の場も立ち上げるべく取り組んでまいります。再エネ、水素、蓄電池、次世代革新炉など先行き不透明なために大規模な民間投資が躊躇されている分野、世界に遜色のない中身と水準で前例にとらわれることなく税制面や予算面での支援を検討し先行投資のリスク低減を図ってまいります。GX は我が国の成長戦略の中核であるのみならず経済安全保障の上でも大きな役割を果たします。先送りは許されない課題の最たるものです。西村 GX 担当大臣を中心に関係府省庁が連携して前例にとらわれない大胆な政策の具体化にチャレンジをしてください。以上です。